August 6th, 8:15 a.m. of 70 years ago. The U.S. Air Force dropped the atomic bomb over Hiroshima. Today, Hiroshima prides itself as a city of world peace. Hiroshima has been developing itself as a city that welcomes people from all over the world who wish for peace. This is our cry. This is our prayer. To develop peace throughout in the world. Do you know that there is a monument with this message cut into it in the Hiroshima Peace Memorial Park? The cenotaph for the souls of children who died as a result of atomic bomb is referred to as the Children's Peace Monument. The monument started to be built and to be completed by the hands of the children who lived through the days after the war. The activities by visitors who bring paper cranes didn't cease. Have you heard of a girl named Sadako Sasaki? She is the girl who became the trigger for building the Children's Peace Monument. And it was her classmates who became the driving force for building this monument. Tomiko Kawano, whose maiden name was Yokota, is one of the living survivors of the bomb. And she is also Sadako Sasaki's classmate. Through childhood, Tomiko and Sadako shared the fear of wartime bombing and the importance of peace. She has kept telling children who visit Hiroshima about the past. You are now going to hear to the story of Tomiko Kawano. から70年前の昭和20年8月6日午前8時15分一塊の原子爆弾が広島の真ん中に投下されました。当時広島市内には35万人の人が暮らしていました。家族や友達を探しに入ってきた広島に入ってきた人、郊外で黒い雨、死の灰にあった人、合わせて44万人もの人が被害を受けました。そのうち14万人もの人が亡くなったのです。被害者の4分の1以上が亡くなったのです。佐々木貞子さんも私も広島市内にいて被爆しました。私は昭和17年6月28日爆心地から1キロメートルのところの堀川町という町で生まれました。 June 28th, 1942 Miss Tomiko Kawano, about maiden name Yokota, was born in Horikawa Cho, 1 kilometer from the bomb drop site. She was the second oldest child in a family of 5 brothers and sisters. After the deterioration of the war, Tomiko Yokota evacuated with her family to Yoshita Machi, 2.3 kilometers away.私の上の兄は中学3年生でした。その日、爆心地に一番近い中学校で被爆したのです。けれども、親戚のある肘山方面に逃げたのです。でも力尽きてしまって倒れてしまいました。そこへ通りかかった兵隊さんに助けられ、近くの大河小学校へ収容されました。次の日の朝、親戚の方から知らせがあって、両親が大河小学校に駆けつけた時には、兄は瀕死の状態でした。そして、
母の手元で僕は残念だ残念だと言って亡くなりました。次から次へと亡くなる人を運動場の真ん中に大きな穴を掘って瓦礫のように焼いたのです。半狂乱になった母を父は引きこずるようにして家まで連れて帰りました。下の兄は学校に行く途中でした。半身に大やけどを負いながらもなんとか家まで逃げて帰ったのです。当時薬がないのでキュウリを薄く輪切りにして体に貼って熱を取ろうとしました。けれどもキュウリとキュウリの間が擦れて痛いんです。大根おろし器でキュウリを吸ってベタベタにして体いっぱいに貼って熱を取りました。母は来る晩も来る晩も兄の看病をしました。けれどもその兄も早くにがんを併発してもう今はいません。私は部屋の中で被爆しました。座敷の隅にいてピカッと光った校舎で座敷の反対側にいた母の元に走ったのです。3歳だった私は座敷の真ん中で足がもつれて転んでしまいました。そこへタンスに立てかけてあった大きな蚊帳が私に覆いかぶさったのです。その後廊下のガラス戸が爆風とともに粉々に割れて座敷いっぱいに広がりました。私は蚊帳のおかげでかすり傷一つ負わず済みました。戦後9年の月日が流れました。広島の町にもようやっと高いビルが建ち始めたのです。けれども工事現場では土を掘り返すたんびに人骨が出ていました。川辺には雨のように曲がったひん曲がったガラス瓶や焼けただれた瓦でいっぱいでした。あんた、ピカの時どこおったんの？これが当時の挨拶代わりだったんです。ピカッと光った鋭い閃光、その後すごけたドーンという大音響。広島の人は原爆のことをピカとかピカドンとか言っていたのです。私は爆心地から1.5km 離れた広島市立のぼり町小学校に通っていました。クラスは6年竹組、その中に佐々木貞子さんがいたのです。 6th grade bamboo class of Nobori-machi Elementary School consisted of the following students: children who had lost parents to the atomic bombChildren who lost a family member to the atomic bomb or war. Children who belonged to families from South Asian countries. More than half of the classmates were as such. Despite our backgrounds, the class was a very energetic class. Sadako Sasaki and Tomiko Yokota had been in the same class since second grade. 私はサダちゃんと呼んでいました。サダちゃんは散髪屋さん、私は仏壇屋さん。同じように親が商売をしているせいか家庭環境はよく似ていて大の仲良しでした。
その頃流行っていたゴム跳び、縄跳び、ドッジボール、鉄棒、何をやっても女子ではサダちゃんが一番でした。体操の時間の跳び箱を7段以上跳べるのは女子ではサダちゃんと私だけでした。特に走りっこが速くって、これは男子の誰よりも速かったんです。それを悔しがる男子はすばしっこいサダちゃんのことをサル、サルというあだ名で呼んでいました。他のクラスは5年生から6年生になるときには持ち上がりで先生が変わらなかったのに、なぜか竹組だけ先生が変わりました。新しい先生は初めて見る顔でした。三好の方から転任をされてきたということでした。ご挨拶の時に台湾から仕上げてきたというお話を聞いて、私たちはすぐにあだ名をつけました。背が高くて丸い眼鏡をしてて猿にそっくりなんです。それで台湾猿というあだ名をつけました。当時、運動会が年に2回あったんです。春の鯉のぼり運動会と秋の大運動会です。その春の鯉のぼり運動会で私たちが一番楽しみにしていたクラス対抗リレーでビリになったんです。日頃元気のいい私たちはもう悔しくてたまりません。先生から、お前らつまらんの、ビリじゃもんの、悔しいというのはやるだけのことをやったやつの言うセリフよ、お前らやるだけのことをやったんならどうなら。私たちはバトンを2回も落としてしまったのです。そしてみんなでホームルームを開いて放課後リレーの練習、バトンタッチの練習をすることを決めたのです。 Students of the 6th grade bamboo class discussed and decided to make a relay practice. We had a classmate nicknamed Don Chan who had a disability in his foot from infantile paralysis. But he still ran with everyone in class. We kept practicing regardless of rain or windy day.そしていよいよ秋の大運動会がやってきました。日頃の私たちの練習の成果を試す時が来たのです。私たちは運動会の赤白の勝ち負けのことは一つも気になりません。とにかくクラス全員でプログラム最後にあるクラス対抗リレーに集中していました。男の子が5人、女の子が5人、リレーの選手が選ばれていました。もちろんサダちゃんも私もリレーの選手でした。そしてプログラム最後のリレーの番がやってきました。最初はねじめさんが、女子のねじめさんがスタートを切りました。なんと2番になってるんです。私たちは一生懸命応援しました。そしてバトンが次々渡されて私の番が来ました。私も一生懸命走りました。どこで誰が抜かしたのか、1番になっていたんです。でもすぐ後ろに2番がついてきてるんです。そうしてバトンが次に渡され、アンカー、女子のアンカーのサダちゃんの時にはぐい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 差を開けて、そして最後の田坂くんがテープを切った時にはなんと運動場を半周近く負けて優勝したのです。私たちは嬉しくてたまりません。先生から、どうや、やればやれんことはなかったの、みんなが団結すりゃあっという間にトップじゃもんのと言って褒めていただきました。そしてこのリレーの練習は運動会が終わっても卒業の前日まで続けたのです。The new year had begun. It was a very cold day. On that day, Sadako Sasaki was absent for the first time. She was such a healthy girl
that she had never been absent from school since first grade. But that day, she did not come. ABCC へ行ったんじゃけな。ABCC というところはアメリカの機関で原爆の後遺症を調べるところでした。でも私たちは ABCC が嫌いでした。ABCC は被爆者をモルモットにして原爆の効果を試しているに違いない。そう言って親たちが話をしているのを聞いていたからです。そして次の日、いつものように放課後リレーの練習をしているところに、サダちゃんのお父さんがサダちゃんを連れに来ました。そして先生と何か話していましたが、校庭の裏門からサダちゃんを連れて帰ったのです。その時サダちゃんは何度も何度も後ろを振り返って、何とも言えぬ寂しそうな顔をしていました。私はその時のサダちゃんの顔が今でも忘れることができません。リレーを終えて教室に入りました。先生から、佐々木はこれから長いこと病院へ入院せんといけんようになった。なかなか難しい病気らしい。佐々木は細い頃原爆に劣る。どうもそれが原因だし、と言われたのです。私はその瞬間、サダちゃんがかわいそうという気持ちと、もしサダちゃんでなしに私だったらという恐怖に襲われ、何とも言えぬ不安に落ちました。クラス3分の1は被爆者です。私と同じような気持ちになったに違いありません。原爆は人にうつるんですか？バカだれ。原爆が人にうつるんじゃったら、広島中のものが原爆症になっとら、お前の原爆病いうな伝染病とは違うんで、あれあの美化に覆ったもんだけがなる病気よ。教室ではそんな話題でいっぱいでした。先生から、農民な、佐々木はこれから長いこと病気と戦わにゃならん。竹組の目標は団結じゃったの。友達が苦しんでる時には一緒に苦しんでやろうじゃないか、と言われました。早速ホームルームを開いてお見舞いに行く順番を決めました。一度に行くと病気に触るので、帰り道が一緒の人が 3,4 人ずつグループを組みました。そして次の日から交代で毎日さだちゃんのお見舞いに行きました。一番最初お見舞いに行くときに、何かさだちゃんに持っていこうということになって、みんなで相談してさだちゃんの大好きなこけしを買っていきました。そしてそのお見舞いは卒業の日まで毎日続けました。 August 6, 1945 The day when the atomic bomb fellMiss Sadako Sasaki was 2 years old. She was at her house in Kusonoki-cho, which was located 1.7 kilometers away from Blase Center. She was blown outside the house by the blast. Fortunately, she did not suffer burns or abrasions. Her mother carried her on her back to evacuate, and while evacuating,
Sadako and her mother were hit by radioactive contaminated rainwater, black rain. Her illness was therefore caused by atomic bomb radiation soaked water, resulting in leukemia more than 9 years later. Leukemia, which was called the cancer of the blood, that is, to make white blood cells increase quickly. 卒業を2日前に控えた日、先生から何かがあった時に集まれるような会を作らんやと言われて、私たちは団結の会という名前にしました。そして会長の選挙をしたのです。ジゴ君と大花君という子が接戦でした。でもちょっとの差でジゴ君が会長になりました。そして3つの約束を決めました。1つ、月に1回は小学校へ集まること。2つ目に、将来誰かが結婚したらお祝いすること。3つ目に、サダちゃんのお見舞いを今まで通り続けること。そうして私たちはノブル町小学校を卒業しました。40 students out of 62 in the 6th grade went on to Nobori-machi Junior High School. Although we graduated from Nobori-machi Primary School, we often gathered at teacher Nomura's house because we had made a promise to keep the meeting of our unity. Whenever the members went to teacher Nomura's house, they would visit Sadako in the hospital.Though Sadako was entered into Nobori-machi Junior High School, she did not go to school. 夏ごろ、サダちゃんをお見舞いに行ったとき、サダちゃんの手足にいっぱい赤い斑点が出てるんです。私がそれに目をやると、サダちゃんは急いで布団の中に手足を隠していました。その頃より天井や窓枠やベッドの周りに折り鶴を糸で通してたくさんぶら下げていました。サダちゃんは、病気がようならんけ、なるまでおるんじゃ、はよ中学校行かにゃ勉強が遅れるけ、そう言ってキャラメルの皮や包装紙を小さく切ったもので、一生懸命鶴を折って、私に中学校のことばっかり聞くんです。中学校いうのはどうなとこなん、教科によっていろんなことを勉強するんでしょう。けれども私はサダちゃんがもう中学校へは行かれんいうことを知っていました。だから中学校いうところは一つも面白ない、教科によって先生が変わってしまうし、クラスのみんなもよそよそしいし、竹組のみんなの方がよっぽどええ、そう言って話をそらしました。けれども無心に折り鶴を折るサダちゃんがかわいそうでなりませんでした。From the end of August, Sadako's body began to show later symptoms of leukemia. By the end of September, the number of white blood cells had increased 10 times as much as in a normal person, and the platelets had decreased to the minimum in her blood.Purple spots caused by subcutaneous bleeding began to appear all over her body. 秋に入り、しばらくサダちゃんのお見舞いに行っていませんでした。そんなある日、
10月25日午前9時58分、さだちゃんは中学校のことを気にしながら、12歳の若さで永遠の眠りについたのです。授業中に隣のクラスから、さだちゃんが死んだんじゃげな、言って連絡がありました。私はすぐ隣のクラスに行って、さだちゃんが死んだんじゃげな、さだちゃんが死んだんじゃげなよ、言って伝えました。当時中学1年生は12クラスあったんです。次から次へ伝えていきました。そして放課後、みんなで集まって、走ってさだちゃんの家へ行きました。留守番の人がお寺の方にいると言われて、またお寺の方に走っていきました。なんでさだちゃんは死なにゃならんの。何にも悪いことをしとらんのに、さだちゃんに何か罪があった言うんね。私たちの悲しみは怒りに変わっていました。お寺に着くと、小さなおかんの中にさだちゃんが静かに眠っていました。きれいにお化粧をしてもらって、きれいな着物を着せてもらって、そして髪をお下げに編んでもらって、さだちゃんの隣にはこけしが入れてありました。ほんま、私らさだちゃんに何にもしてあげられんかったね。こんなことならちゃんと約束通りお見舞いを続けていればよかった。深い後悔の念がしたのです。さだちゃんの父さんが一枚の紙切れを持ってきて、先生と何やら話していました。突然さだちゃんのお母さんが、さだこがわしに言うたことがある、白血球が10万を超えると死ぬ言うてわしに言うたことがあると言って泣き伏せられたのです。その紙切れには、さだちゃんが入院した時から白血球と赤血球の数が記してありました。そして7月4日に白血球が10万を超えていて、私たちは無言になって、誰も帰ろうとしませんでした。お父さんから、苦労なるけ早帰れ言ってせき立てられて、さだちゃんの片耳と折り鶴を4、5羽ずつもらって帰りました。During the Buddhist memorial service, on the 14th day after her death, the members of the Meeting of Union from the former Bamboo 6th grade classmates come together at Sadako's house. There, we recited the Hanya Shinju Heart Sutra. During 6th grade, we had visited Fokiao Temple, and it was there that we had learned the Heart Sutra. Of course,Sadako was with us. ほんま、私らさだちゃんに何にもしてあげられんかったね。月に1回命日に集まろうや。墓参りをするんがええんじゃない？墓は三好の奥の田舎にあるげなけ遠いよね。ほいなら広島にさだちゃんの墓を作りゃええ。原爆で死んだんじゃけ、原子雲みたいな墓がええ。お前の墓を作るのに何ぼかかるんか知っとるんか。莫大なお金がいるんで。私たちがそんな話をしているところに、先生が一人の青年を私たちに紹介して、その青年の話を聞いてくれって言うんです。
その青年は川本さんっていう名前でした。その人の話では、サダちゃんだけでなく、広島市内の小学校の子どもたちが次から次へと原爆症で亡くなっていく。そういった子どもたちのための慰霊碑を作ったらどうでしょうかという提案でした。私たちはサダちゃんのために何かをしなければと思っていたので、一も二もなくそれに賛同しました。慰霊碑を建てるのにはたくさんのお金がいるということで、寄付を集めようということになったのです。数日後、全国の中学校校長会議が公会堂で開かれるということを聞きました。それでそこへビラを作って、お願い文を作って配ろうということになったのです。早速20円ずつ出し合って紙を買って、小学校の先生のところに集まりました。当時はコピー機というのがなくって、投射刷りでした。手を真っ黒にして1枚ずつ刷るんです。そのビラが刷り終えたのは夜も8時を回っていました。校長会議の日、11月の12日は土曜日でした。午後1時から会議が始まるということで、代表8人が急いで会場へ行きました。会場の中でビラを配らせていただくという約束が取れているということだったので、受付の先生にその旨をお話しすると、先生は何も聞いてないって言うんです。どうしてもあんたらがそのビラを配りたいんなら、会が終わって先生らが出てくる時にするようにと言われました。それで仕方なく待つことにしました。当時公会堂の入り口は2階にあって、大きなスローブが1階までついていたのです。私たちはそのスローブをとぼとぼと降りて待つことにしました。ビラをよく見ると投射刷りなので、かすれたところがいっぱいあったんです。それで私たちは鉛筆でそれを訂正しながらずっと待ちました。何時間待ったでしょうか。ふと気がつくと、スローブの上から校長先生が出てこられたのです。私たちは駆け上がって右と左に分かれて、よろしくお願いします、よろしくお願いしますと丁寧に頭を下げて、一枚ずつ校長先生に手渡しました。中には全然読みもしないでくちゃくちゃっとしてポッと捨てていかれる先生もありましたけれども、熱心にビラを読みながら下まで降りて、そしてまた駆け上がってきて、あんたらいいことしとるね、頑張りんさいよ、応援するけんねと言っていただいた校長先生もありました。 The members of the Meeting of UnityIn former bamboo class were speaking out and handing out the flyers. The following are the contents. 原爆のこの像を作りましょう。本日ここに日本中の校長先生方がお集まりとのことを知り、失礼なことは重々承知していますけれども、私たちのお願いを発表させていただきたいと思います。私たちの親愛な友であった佐々木貞子さんが10月25日原子病で死んでしまったのです。私たちとは幼い時からの友であり、共に学び共に楽しく過ごしてきました。その罪もない貞子さんが本年1月突然発病し、9ヶ月の長い間の苦しい闘病生活の末、とうとう亡くなりました。
私たちは貞子さんが原爆を呪いつつ死んでいかれたあの心情を思うとき、悲しくて悔しくてなりません。しかし今となっては仕方がありません。せめて原爆の小僧像でも作って、同じ原爆で死んだ子らの霊をも合わせ祭りたいと思っています。この私たちの計画を全国の中学生諸君に訴えて、皆さんのご同情とご賛同を得たいと、ここに校長先生方を通じて中学生諸君に伝達していただけますように特にお願いに参りました。校長先生方、どうかよろしくお願い申し上げます。広島市立上町中学校1年生子佐々木貞子給油一同、このビラを配って20日も経たない11月末より全国から寄付金が上町中学校に寄せられるようになりました。そのお金は上町中学校の生徒会が預かることになり、私たち団結の会がお礼の手紙を書きました。そうして昭和31年、原爆のこの像建設準備委員会が開かれ、広島市の小学校、中学校、高等学校に呼びかけられ、賛同を得た代表が100名上町中学校に集まりました。広島平和を築く児童生徒の会の結成に至ったのです。この時点で中学校1年生だった元団結の会の仲間によって始まった募金活動は、広島全体の募金活動へと広がり、さらに全国の子どもたちの募金活動へと広がっていったのです。平和を築く児童生徒の会が発足してから1年足らずで、昭和31年末には当時のお金で540万円、今のお金に換算して5400万円の募金が寄せられたのです。The final amount reached 58 lakh yen. 1 year after, on May 5th, 1958, Children's Day in Japan, the Children's Peace Monument was established.昭和33年5月5日、平和公園に原爆のこの像が建立されました。全国から招待された500名の参列者の中に私たちはいました。像にかけられた白い布が静かに敷かれ、5月の青空に美しい少女の像が現れました。私は力いっぱい拍手をしました。3年間の苦労がついに実を結んだのです。像を建立するまでは世界平和とか原水爆禁止とか、そんな雲の上のことは何も考えていませんでした。ただサダちゃんの霊前で誓ったの約束を果たしたかった、ただそれだけだったのです。6年竹組の中学校生活はほとんど像の建立に費やしました。サダちゃんが入院した時から数えると丸々4年原爆とともに過ごしたことになります。私たちの中学校時代はサダちゃんに始まり、原爆のこの像に終わりました。一生で一番多感な時期に、クラス全員で一つのことを力を注ぎ、それが完成できた
その喜びは6年竹組の秋の大運動会で運動場を半周近くも開けて優勝した時の喜びに似た、それ以上の喜びが私たちにあったのです。先生のいつもおっしゃる団結継続という言葉が、この体験を通して私の心に深く残ることとなりました。生きたい生きたいと思い続けて鶴を折り続けたさだちゃん、はようようならにゃ中学校の勉強が遅れるけと中学校を夢見ていたさだちゃん、看護婦詰め所でカルテを盗み見して白血球が10万を超えとりゃせんかと思って数値を記していて、さだちゃんどんな思いで記していたのかと思うと、命の遠ささ大切さを感じずにはいられません。さだちゃんは生きたかったのですけれども生き続けられなかった。私はこうして今でも生かされています。このことを大切に感じて精一杯生きたい思うようになりました。平和で争いのない世の中を作ることが、原爆や戦争で亡くなった多くの方への供養であり使命であると思うようになりました。年々少なくなる被爆者の一人として、さだちゃんのお話をさせていただくことで命の大切さと尊さをこれからも伝え続けていきたいと思います。やっぱり被爆された方の話を直接聞くっていうのはすごく迫力もあって、私たちにとっては想像できないほど怖いことだし、でも直接そういうことを聞くことによって私たちがどうしたらいいのかっていうのがしっかり伝わってくるのでいいと思います。川野さんやその川野さんの同級生の皆さんが、佐々木サードさんが亡くなって乗り越えたように私も乗り越えていきたいと思います。多くの人に戦争の恐ろしさや命の尊さを伝えていきたいと思いました。みんながこのような平和のことに対して強く思っていたら戦争も一つもなくなると思うし、笑顔の絶えない世界になると思います。戦争にあった方々はとても強い方々だと思うので、僕もそのような方々のように強い人間になりたいと思います。世界中の人々が思いやりの気持ちを持っていたら戦争にはならないと思います。How did you feel today?By listening to Mrs. Kawano's experience. I hope you felt something. Please do something. Please discuss over war and peace with your family. Keep a good friendship with others and accomplish something together. Whatever you start, it is your first step. It may be thinking a life is important.Or maybe praying for peace.
whatever it is, please start whatever you feel. If such a feeling emerges, please start something. This is our cry. This is our prayer. 世界に平和を築くための